本日12月30日、富士山女子駅伝が行われましたが、1区から区間賞の選手の結果を振り返りたいと思います。1区は 4.1 キロ、名城大学1年生の凪良あずみ選手。2区は 6.8 キロ、大阪芸術大学3年生の北川光選手。3区は 3.3 キロ、名城大学1年生の米澤奈々香選手。4区は 4.4 キロ、名城大学3年生の増渕優香選手。5区は 10.5 キロ、名城大学4年生の山本優真選手。6区は6キロ、日本体育大学2年生の島田桃子選手。7区、アンカーは 8.3 キロ、名城大学2年生の谷本七瀬選手が獲得されました。それでは各区間、区間賞の選手の結果、レース展開を振り返ります。1区は 4.1 キロ、名城大学1年生の凪良あずみ選手が12分46秒で見事区間賞に輝きました。圧巻だったのは2キロから3キロのラップ、3分02秒ということで、やはり中間走、下り坂に入るタイミングでしっかりスピードを上げる凪良選手のね、形というのが光りました。1500メートル東海学生記録保持者でもある凪良選手、スピードを得意としておりますけれども、私は3区に予想してた中で1区にやってきた。集団走もポジション取りも完璧でしたね。非常に冷静に走りました。トラック得意なだけあるなというふうに感じさせるようなポジション取りでした。大東文化大学の吉村玲美選手が主導権握ってたんですけど、半歩後ろ、横隣でね、しっかり対応してたのかなと思いますし、余裕度、顔の表情だけ見れば余裕度は段違いで凪良選手の方がね、余裕そうでしたから、まあ、下り基調、凪良選手のための区間といっても過言ではない区間で、しっかり得意のスピードを生かして、見事、全日本はね、走れませんでしたから、大学駅伝デビュー戦、しっかり区間賞の活躍を見せてくれまして、区間賞に輝きました。2区は 6.8 キロ、大阪芸術大学3年生の北川光選手が21分08秒で、昨年に続いて2年連続で2区区間賞に輝きました。今回の2区はエース揃いでした。全日本インカレ準優勝の立命館大学村松智選手、全日本大学女子駅伝2区で区間賞、優勝を果たしました名城大学の石松飛鳥選手、そして、日本体育大学の、ね、山崎梨沙選手、拓殖大学の牛海選手といった強豪揃いの2区で見事区間賞に輝きました。まあ腕振りがね、と体の使い方を私はライブ配信でも北川選手の良さ話したんですけれども、前半はリラックスしても推進力がある、これはねどの選手にも言えることなんですけれども、そして苦しくなる後半ちょっとね、体は乱れるんですけれども、動きが乱れる中でもしっかり腕振りを大きく腕を振って推進力を生み出す、まあダイナミックなね動きに変わりますよね。そういった中で推進力を生み出して粘りを見せてくれる、顔もね表情も崩れてもしっかり走ることができるのが北川選手の良さなんですけれども、今回もね名前の通り光っておりました。素晴らしい2年連続区間賞ということで、チームはね入賞に届かなかったんですけれども、ただ北川選手が流れをつかみましてしっかり入賞争いをねしてくれたという部分では、チームにも大きな影響をもたらす区間賞だったのではないかなというふうに思います。見事な区間賞でした。3区は 3.3 キロ、名城大学1年生の米澤奈々香選手が見事10分03秒の区間賞、並びに区間新記録をマークされました。今大会振り返っても米澤選手のみ区間新記録ということで、非常にね歴史に名前を残す最高な形を残せたんじゃないかなというふうに思います。足の調子が悪いということで3区へ回ってきたんですけれども、見事区間新記録をマークしました。結果としまして最短区間の3区で勝負がついたなということで、名城大学のしても展開としては最高の形を米澤選手がね掴み取りましたよね。全日本大学女子駅伝でも1区で区間賞を取ったんですけれども、全日本もね1区からもう独走状態に持ち込んだのが米澤選手の力走だったわけですけれども、今回も3区最短区間で勝負をつけるということで、まあ結果としてはね最高の形だったと思います。まあレースの途中はしきりに時計をずっと見ておりまして、記録をね強く意識していたのかなというふうに思います。ずっとね時計ばかり見ておりましたので、まあ、落ち着きがないといえば落ち着きないんですけれども、強く記録を意識していたのかなと思います。とともにね、まあそういった姿を見るとやっぱり同じ人間なんだなというふうに思います。まあ私もねずっと陸上やってきましたけれども、多くの市民ランナーの方もで記録が出そうな時って時計をかなり意識する、チラチラ見てしまう人もたくさんいると思うんですけど、今回米澤選手はそのような仕草も見受けられました。そして結果として見事区間新記録ということで、素晴らしい結果記録を残してくれました。4区は 4.4 キロ、名城大学3年生の増渕優香選手が14分09秒で見事区間賞に輝きました。富士山女子駅伝6区で区間記録保持者の増渕選手、まあ、4区にやってきたということで、
展開としてもね、得意な展開、単独走だったんですよね。流れも非常に素晴らしかったということで、増渕選手の職人芸が光った、職人技がね、光ったのかなというふうに思います。増渕選手の、課題としてはトラックの競り合い、やや競り負けることあるんですけど、駅伝やロードはね、全く問題ないんですよね。自分の展開できっちり役割果たしての区間賞ということで、見事だったなと思います。展開にも恵まれていた、その上で、上り坂もある4区、しっかり冷静にね、走りましたよね。上り坂ある中でも表情を一切崩さずに走り切る。そしてリズムもずっと一緒なのが増渕選手の良さなんですけれども、見事この4区でね、きっちり役割を果たしてくれたのではないかなと思います。来年から名城大学のキャプテンとして走ることになりますけれども、来年もね、チームを盛り立てるとともに、駅伝日本一の大学ということで、駅伝職人のね、増渕選手の走り、期待したいなと思います。見事な区間賞、そして5連覇おめでとうございました。5区の最長区間は 10.5 キロ。名城大学4年生の山本悠真選手が34分05秒で見事区間賞に輝きました。私の予想動画見てくださった方、過去の動画見てくださった方、わかると思いますけれども、もうその段階からもう山本悠真選手の5区しかないと、ずっと私話してきましたけれども、本当にその通りでね、山本選手しっかり区間賞を取ってくれました。持ち味である速い動き、速いスピード、1500メートル、5000メートルの選手ですけれども、ただその動きがね、遅くなるだけでゆとりは持てるんですよ。あとは距離の対応力ですけれども、長い距離走れないわけがない。ずっとレースに出てきましたから、練習も積み重ねてる中で、私は自信を持って山本選手ね、5区を押してましたけれども、見事区間賞、素晴らしい走りでした。その遅い動きの中でゆとりを持ってて、綺麗な動き、綺麗な形を作れることができるのが山本悠真選手の持ち味なんですよね。遅くなる動きで綺麗な動きを保てる人ってなかなかいなくて、そういった中で山本選手本当に強いなと感じました。最後にね、区間賞で卒業ということで素晴らしい結果だったと思いますし、私は将来ですね、山本選手 5000m メインで行くのかな、1万メートルメインで行くのかなと思うんですけれども、積水化学ということもあってね、スピードランナー多いですから、ただむしろ私は山本選手長い距離長い区間で見たい選手だなというふうに、もう今日でね、確信に変わりました。あれだけゆとりを持てるということで、山本選手の良さが光った区間賞だったのかなと思います。無敗での卒業おめでとうございます。6区は6キロ。日本体育大学2年生の島田桃子選手が19分35秒で見事区間賞に輝きました。関東インカレ1万メートルで表彰台に上りました。3位入賞ということで、島田選手長い距離に強い選手なんですけれども、全日本は、アクシデントがあったか分かりませんが、最長区間でね、区間16位ということで、悔しい結果に終わってしまいました。なんとこの日は区間新記録が見える、区間新記録に迫る走りができたということで、6区の区間記録保持者といえばね、名城大学のね、増渕優香選手、そして立命館のね、飛田凛香選手が持ってますから、その記録にね、遜色ない走りができたということで、島田選手にとってはリベンジができたと思いますし、本人にとってね、いい自信になったんじゃないかなと思います。日本体育大学は結果としては3位入賞、銅メダルだったんですけれども、6区までは単独2位をね、ひたすら走ってたということで、過去最高順位の2位が狙えるポジションをね、島田選手がもう一気に押し上げる走りをしてくれたということで、1区から上位争いしてね、日本体育大学素晴らしかったとはいえ、島田選手の走りが一気にね、後押ししてくれたのかなというふうに思います。結果として3着ではありましたけれども、島田選手個人としては区間賞ということで、名城大学はね、ほとんどの区間で区間賞取ってますけど、そこに割り込んで入ることができたということで、島田選手の今後にもつながるのかなと思います。見事な区間賞でした。最後は7区、8.3 キロ。名城大学2年生の谷本七瀬選手が29分38秒で見事区間賞に輝きました。上り坂ね、ずっともう独走だったんですけれども、谷本選手の姿がたくさんテレビに映っておりましたけれども、苦しそうな表情、懸命な姿勢にね、心打たれた人も多いんじゃないかなというふうに思います。走る姿、そして上り坂は、テレビで見るとね、苦しそうだし、止まって見えるんですけれども、厳しいのかな、苦しいのかな、なんて思った方もね、たくさんいたんじゃないかなと思います。そこはね、仕方ないんですけれども、結果的に区間賞ということで、実は誰よりも早く走ってたということで、素晴らしい結果だったのかなと思います。全日本大学女子駅伝は2年連続で区間賞。富士山女子駅伝は2年連続で区間賞ということで、本当に強い選手だなと感じさせられております。来年ね、小林成美選手、山本悠真選手といった長い距離を走った2人、卒業して抜けてしまいますけれども、谷本選手は長い距離走れることが分かりましたので、来年以降も名城大学強いなと感じさせられております。ということで、見事区間賞に輝きました。ということで、今回の動画は本日12月30日富士山女子駅伝行われましたが、1区から区間賞の選手の結果を振り返らせていただきました。
本当にね、力のある選手たちが、揃って区間賞を取りました。それぞれいいところ、良さを光ったレースだったと思いますけれども、特にね、2区の北川選手、そして6区の島田選手、名城大学以外の選手もね、力をつけてきておりますので、ぜひ名城大学にさらなるプレッシャーを与えるようなね、今後期待をしております。以上。